皆さんこんにちは。今回はレベルアップ間違い探しです。左右の絵で違うところがありますので、どこが違うのかを当ててみてください。制限時間は問題の前にお伝えしますね。それでは早速始めましょう。1問目です。2箇所の間違いを50秒で探してください。夫婦と赤ちゃんのイラストです。どこが違うでしょうか。終了です。答え合わせです。まず一つ目は、女性が髪飾りを外していましたよ。二つ目は、赤ちゃんが笑っていましたね。気づきましたか。徐々にレベルアップしていきますので、集中して間違いを探していきましょう。二問目です。二箇所の間違いを50秒で探してください。いけばなをしているイラストです。どこが違うでしょうか。終了です。答え合わせです。まず一つ目は、ハサミの刃が細くなっていました。二つ目は、橙色の葉っぱの向きが違いましたね。ユリでしょうか。私も生け花をしたことがありますが、集中力とセンスがいるので難しいんですよね。いろいろな人が作った素敵な作品を見るのも楽しいですよね。それでは3問目です。レベルアップします。3箇所の間違いを60秒で探してください。たくさんの野菜を詰めているイラストです。どこが違うでしょうか。終了です。答え合わせです。まず一つ目は、女性の首元が違いましたね。二つ目は、野菜袋の右後ろにある人参が短くなっていました。そして三つ目は、左下の玉ねぎのひげ根がなくなっていましたね。詰め放題をしているのでしょうか。どんな料理を作るか迷ってしまいますね。4問目です。次も3箇所の間違いを60秒で探してください。数
数学の勉強中のイラストです。どこが違うでしょうか？終了です。答え合わせです。まず一つ目は、白い三角が黒い三角になっていましたよ。二つ目は、女の子の口の向きが違いました。難しい問題を考えているようですね。そして三つ目は、後ろの本棚の赤い本が小さくなっていましたよ。数学は頭を使いますが、答えを導き出せた時のスッキリ感と達成感は気持ちがいいですよね。さあ次からいよいよ4箇所の間違いです。準備はいいですか？それでは5問目です。レベルアップして違うところが4箇所になります。制限時間は70秒です。時間内に見つけることができるでしょうか？花束を持ったワンちゃんたちのイラストです。どこが違うでしょうか？終了です。答え合わせです。まず一つ目は、右上の犬の目の位置が上になっていましたね。二つ目は、左上の犬の尻尾の向きが違いました。三つ目は、左下の犬の顔の白いところがなくなっていましたね。そして四つ目は、下の真ん中にいる犬が持っている花束の下が長くなっていました。誰に花束を渡すのでしょうか？可愛い犬たちで癒されますね。間違い探しは空間認識能力と集中力、注意力を鍛える効果があると言われていますよ。集中することで脳も活性化しますね。最後の問題です。4箇所の間違いを70秒で探してください。楽しい遠足のイラストです。さあどこが違うでしょうか？
終了です。答え合わせです。まず一つ目は、中央の女の子の髪飾りが赤色になっていました。二つ目は、右の男の子の口が小さくなっていましたね。三つ目は、リンゴの入っているタッパーの蓋がなくなっていました。そして四つ目は、紫色の靴が左に移動していましたよ。遠足での何よりの楽しみは、遊ぶこととお弁当を食べることでした。外で食べるのがいいんですよね。それでは最後におまけ問題を出題します。おまけのイラストには間違い箇所が2箇所ありますので、20秒の制限時間内に探してください。それではスタートです。終了です。答えが分かった方はコメント欄へ書いてくださいね。この問題は以前知の種で配信した動画です。概要欄に動画の URL を載せていますので、答えをチェックしてくださいね。最後までご視聴ありがとうございました。この動画で使用した間違い探しは知の種のホームページで無料プリントとして配布していますので、そちらもチェックしてくださいね。コメントと高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。